映画祭を作るラジオ。この番組は日本で一番クールな国際映画祭の開催を目指すカオス東京メンバーが映画、音楽、アート、カルチャーなどエンタメ談義を交えながら映画祭立ち上げ会議の様子を配信するポッドキャスト番組です。ということで、お送りしてまいります。ということで、パーソナリティの山口です。岸です。ネイです。はい、よろしくお願いします。ということで、お願いします。第1回に引き続き第2回ということで、まあね、今日もね、こう会議の議題が僕らのこう収録している会議室のね、ホワイトボードに書かれているわけなんですけれども、はい、まあね、うん、議題がありつつもね、あの脱線は、大いに歓迎ということで、うん、やっていきたいなと思って、今日はね、まあ、ちょっと自己し、まだまだ自己紹介が必要だなと思います。武井さんが挙げてくれたエンタメ原体験の話、まあ、それぞれね、いろいろ持ってると思うんですけど、あの早速なんで武井さんのエンタメ原体験僕のエンタメ原体験ってなんかすごい大きな話なんですよ。なんかこうちっちゃい時に偶発的にこう、例えばテレビつけたらやってて、なんだこれって言って見てたものが大人になって何だったか分かるみたいな、なんかそういうこう子供の時見たとか、 なんかこう幼い時若い時見たものがこう今になってこう文脈を持って、はいはい、ああつながったってなるみたいなのがすごい気持ちいいっていう話なんですけど、あるよねそれは。いやそうだから、もうめちゃくちゃな話で言うと、まあそれはつながるよねっていう近さではあるんですが、なんか最近すごい、まあ、ちょいちょいこう映画じゃないですか、アニメ見てて、でこう友達に勧められて見てたアニメがもうずっと、で劇場版でこの間完結一旦して、すげえ良かったなーって言って脚本家さんを見たら、僕、まあ、そのグリッドマンっていうシーン、はいはい、グリッドマン の、 その脚本家で長谷川圭一さんっていうのは、はいはい、まあ、僕は本当に1歳2歳の頃に見てたウルトラマンのシリーズを、ウルトラマン第7回を書いてた脚本家さんで、あ、もうだから遺伝子レベルで長谷川圭一にやられていると思って、もう自分がちっちゃい頃見ていた人の作品が改めて今やっぱり、そうなんです、いくつになってもやっぱ刺さってしまう、もしくはもう自分の金銭を形作られどっちが先かわからないみたいな、うわー、でもそれすごいね。そう、うん、エンタメ源、いやー、なるほど、そっか、そういう遺伝子レベルに組み込まれているもの、まだミームですね、うん、まあ、まさに、いやいやいや、ね、そうそうそう、僕なんだろうな、エンタメ原体験って呼べるようなものって一体何かなっていうと、ちょっとね、やっぱ映画に関して言うと、やっぱり僕の中では本当にあの地上波の映画っていう映画がね、昔はその今金曜ロードショーと、あとまあたまに土曜プレミアムとか、あと午後のロード、そう、午後のロードショー、これ忘れちゃいけませんね、素晴らしいラインナップでやっておりますけど、まあそれだったんですけど、昔はプラスあの日曜洋画劇場、木曜洋画劇場と、火曜なんとかみたいなのもあって、結構あったんですよ。あ、映画天国。だ、そうそうそう。で、木曜とかがね、これはなんと言うんだろうね、なんかあの、いわゆる王道映画じゃなくて、なんか多分抱き合わせ販売で買わされたようなね、こう、あの、頭の悪いアクション映画ばっかりだったんですよ。でも、それがまた面白くて、なんか、そういうのが原体験になって、でもそうなっていく中でいろいろ見ていくと、やっぱりあのなんだこうインディ・ジョーンズとかジュラシック・パークとか、やっぱりそこがすごい、本当僕にとってはスピルバーグ先生っていう先生がもう原体験で、もう何回も擦り切れるぐらい、ビデオ擦り切れるぐらい、スピルバーグは原体験生みすぎだよ、生みすぎだよ、みんな生んでるよね、あ、私生んでないかもスピルバーグとは出会わずに、スピルバーグね、あの初めて見たの多分どれだろう、でも映画館で本当に初めて見たのウエストサイド、おお、じゃあ結構最近じゃん、めちゃめちゃ最近、おーおーおー、うん、あ、でもインディ・ジョーンズは最近、あれあれ、レイダース、そうレイダース、レイダース、レイダース見た、レイダースで、いよいよそういう意味では、6月30日かレイダース最終作になると噂されてる、運命のダイヤル、ね、ジェームス・マンゴールド、ね、ジェームス・マンゴールド、そう、スピルバーグね、ジェームス・マンゴールド受け継いで、まあ、ジェームス・マンゴールドってはね、ローガンやったように、あのね、おじさんさよなら映画の達人ですから、いや、まあウエスタン強いですから、強いからね、やっぱり楽しみ、いやー、そっか、え、レイさんのエンタメ原体験というかエンタメ好きだなーになったのって、私でもエンタメっていうよりかは、どっちかっていうとカルチャー系で、なんかやっぱもともと絵描くのが好き で、あと洋服とかも好きだったから、なんかこの雑誌が割と私の中でエンタメ的なことも知りつつ、なんかその雑誌、ファッション誌って
なんか結構コラムがたくさんあってそこで結構社会的なことも知ったり、はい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 、ほんとくだらないなんか小話みたいな、うんうんうん、なんかほんと雑誌宝島的なさ、とかなんかほんとそういう感じの雑誌がすごい好きで、まあそういう感じって言ってもあれだけど、でも本当に雑誌は本当に見てて、っていうのはなんかその洋服好きだからなんか小学校の時スタイリストになりたいとか思ってて、中学ぐらいまで中学校で雑誌防具を買って、お、出た、美容院に行くという美容院に防具を持ってって行った中学生だったんですよね。すげえかっけえ。なんかそのいろんなコレクションを見た方がいいっていうのをなんか知恵袋でスタイリストになるにはみたいなので、なんかアドバイスしてる人がいて、なんかいろんなコレクション見るにはみたいなので、防具のホームページ見たり防具買ったりみたいな、うん、で結構そこ防具だとやっぱその、ね、コラムがたくさん載ってて、はいはい、そう読み応えはすごいあって、うん、でそこでいろんなで映画の紹介もあるし本の紹介とかあとアートとかもなんかそういう複合的なことで存在を知るっていうのが割と原体験で、はい、まあこのカオス東京のね映画祭もそういう雑誌的なものが割と理想なんじゃないかなって私は勝手に思ってる。いやこれアナウィンター読んでファッションショーやるあるぞ。ないんだね。あるね。そうなんかそのおしゃれ映画だけ、まあ確かに最初おしゃれっぽいのが入ったりとかもするけど、私は今あの好きな映画は今あのマルサの女と。マルサの女伊丹十三監督。キルビルと。はいはい。蘇る黄色なんですよ。いやすごいなんか急になんか世界観が変わっていって。なんか本当いろんな雑誌を読むことによって、あとまあラジオだね。ラジオもやっぱ原体験で、まあ爆笑問題とか、まあ伊集院光。で私でラジオそう被るね。私が今トピックに挙げてホワイトボードに書いてある。そのハマる傾向、傾向と分、ハマる人、うん、ハマるコンテンツの傾向は私やっぱり雑誌なんですよ。とりあえず雑誌だけが根底にあるから、でそのハマってるパーソナリティが、うん、武田砂鉄と、はいはい、ジェーンスーとあと東村アキコもなんかやってて、はいはい、あのお悩み相談とか、うん、で和田ラジオ先生、うん、あと清水一子、はい、アクション問題一時光る、はい、東京ポッド企画局で、なんか総合的にやっぱカルチャーの話が、はい、いやそうですね、できる人がやっぱりエンタメ原体験みたいな、はい、ところがあるのかなって思ってる。そうですね、ちなみに言っとくとこの番組は別に TBS の宣伝番組じゃないです。そんなことない。これリスナーの皆さんびっくりされてる。いや清水一子も入ってるから。確かにね。TBS ラジオマガジンかなと思って聞きました。いやでも本当ね、 TBS は正直ね、私、うん、やっぱすげえなって思うのが、結構カルチャー系の番組多いし、まあ、ニュース番組でも結構文化的なところから話したりとか、なんかそういうアプローチがすごい、なんか私的にはめっちゃ大好物で、なので本当あの山口くんに申し訳ないんだけど、TBS 派になってしまうっていう、あの、まあ、感じで、僕も、はい、TBS ラジオ落ちてる人間なんで、あ、そうなの？TBS ラジオの人事の方聞いてますか？あ、受けたんだ。受けてます。はい。で、ちなみに、あの、日本放送も、うん、僕も大好きで、うん、僕、そうですね、まあ、自信、まあ、自分がハマるコンテンツの傾向と文脈みたいなところも含めると、うん、僕はなんでしょうね、やっぱり、ちょっとした、まあ、毒と好奇心みたいなもののミックスがすごい好きで、なんだろう、僕もちろん映画が、もう映画に関して言うとスピルバーグなんですけど、僕本当にあの昨日もちょうど飲んでる時に、なんかこう、よく飲んでる時に最後の晩餐みたいな話があるじゃないですか。で、その、最後に何食べる、最後に何食べるみたいな、自分死ぬ時に何食べるみたいな話の延長で、自分が死ぬ時どの番組を復活させたいみたいなバラエティで、でも見えないじゃん。でも見えない。死ぬ時とかもうこう死ぬ寸前に寸前に見るなっていうので、僕が答えたのはやっぱトリビアの泉だったんですよ。あー、分かる。あの知的好奇心を目指しつつ、うん、そのなんだろうね、意地悪なスタッフが作ってるんだろうなっていう、ちょっとこう、ね、悪意のある編集の、悪意のあるカットが多いよ、うん、でおなじみの、そこにこうなんだろう、こういろいろタモリさんだっていろんな人がこうちょっと今見てみればちょっと子供にはね、きつめのこうジョークを入れながらこうやっていく感じがすごい面白くて、
で今もやっぱりそっちのだからちょっとこういろんなことを教えてくれるのに、うん、ちょっとこう悪意がある感じのだから僕の場合その、ね、好きなラジオとかポッドキャストになるとちょっと悪意のある有吉さんとか大好きだし、うん、安住さんとかもちょっとこうなんかあのパーソナリティに向き合ってんだけど、うん、ちゃんと冷たく突き放してる感じとかあと神田伯山さんとかね、はい、あ好きだもんね、うん、大好きなんでいやもう本当にねそういうそうハマるねハマるコンテンツの傾向、うん、あるいやでもさっき言った原体験はやっぱ出会うから、うん、文脈は多分自分の中で形成されてて、うんなんだろうね、だから余白がやっぱ僕はすごい好きだから、うん、うわここを言われてないけど多分こういう出来事があってみたいないやだからそうそれで言うと最近あのディズニープラスで、はい、スター・ウォーズが、はい、なんか余白僕らの中で余白で同人誌でやっぱ埋めてたところを全部埋め始めたからあのオビワンとかキャシアンとかキャシアンアンドとか、うん、まだソーカもそうだし、うん、ちょっとねこっちの楽しみをなんかオフィシャルに奪われてる感があってそれわかるなんかそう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 あの余白を奪い切らないでほしいよねそうなんですよ、うん、ここがねやっぱオタクの楽しみだからなそうなんですよだからなんかオタク趣味ってやっぱ考察みたいなところもすげえあるじゃんやっぱ見てない時間をどんだけ、うん、そうそうそうしゃぶり尽くすかみたいなしゃぶり尽くすかっていう意味ではねそういう意味ではこう多分さクリエイター側もさうわなんか こんなこと言ってるよみたいなのもさ笑いながらさ受け流してくれればいいんだけど、ね、それはこう全部オフィシャルにされないで余計なことをね考えてるんですよこっちはそうけどなんか、うん、そこがやっぱ楽しいのでそうだから、まあ、我々ね今度こう映画を見た後にウォッチアフターパーティーやろうっていう時は、うん、やっぱその妄想を膨らましたいんですよねこうやってこの時こういうことがあるんじゃないかとか続編はこうなるんじゃないかみたいな勝手な予想をしてだって僕あのアフターシックスジャンクションに、はいはいはい、あの 歌丸さんのやってる TBS ラジオのアフターシックスジャンクションにあの高橋良樹さんが来た際に、うん、あのスターウォーズエピソード9の予告編が公開されてあのエピソード9の予告編ってもうほとんど情報ないんですよなんかあのレイが頑張ってるシーンとレイが頑張ってるシーンとあとパルパティのあはっはっていう笑い声しかない雰囲気しかないっていうところで高橋良樹さんがあの映画のどういう映画になりますかって予想し始めた時に高橋良樹が言い始めたがこれは大変重要なことなんですけど今回の作品にはイウォークが絶対に出てきますって言ったのでそうだそうそうそうでイウォークとそのパルパティンおじさんの心温まる交流が描かれるっていうのを絶対に季節しててまああんまり予告だけで予想する予告もそれだけでしかも別にイウォークの存在は出てないのにあのエンドアの近くにエンドアが出てきたっていうところで、うん、イウォークが絶対に出てくるきっとイウォークとパルパティンの笑い声からうんパルパティンとイウォークの心温まる氷が人型の、うん、犬というかクマというかのキャラクター、ね、そうクマそうそっか予告を見ただけでこうストーリーを補ってしまう、ね、このオタクエピソード9はめちゃくちゃやったし未だに僕だフィルマークスの感想に僕の考えたエピソード9のプロットを勝手に書いてるんですよいいですね絶対あっちの方が面白いですよいやいやこれねだから僕の考えた何々問題はねやっぱりそう安野さんのさ新〇〇、はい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 、新ウルトラマン新仮面ライダーだってもう完全に大人のさ安野秀明さんのあの、ね、僕の考えた〇〇とか、うんうんうん、カオス東京ってそういう回でありたいね〇〇僕の考えた〇〇発表会みたいな。はい。いや、ちょっとそれもやりたいです。それは楽しい。絶対僕の考えた〇〇発表会、ちょっとメモ、議事録取っておきます。さすが。すごいね。こうやってね。ちゃんとあの会議してるんですよ。リスナーの皆さん。会議ですからね。リスナーの皆さんに。これは会議です、誤解されちゃうからあれですけど。うん、いやー、確かに、ね。いや、なんか最近すごい、その、なんか本当に同人誌みたいな企画が、こう、どんどん、あのオフィシャルになってるっていうか、うん、こう嬉しいんです嬉しいのにもうめんどくさいオタクとしては、うん、ちょっと寂しいんですよそうだよねだからスパイダーマンの絵フォームとか、うんうん、あ確かにねあと仮面ライダーブラックサンドね、うん、あれもめっちゃ同人誌じゃないですか同人誌が、うん、あれは完全なる同人誌というか、うんうん、そう同人誌っぽいところのそれって、うん、あの一元さんがあの事前勉強が必要っていう難しいんですよ私陥ったんですよ、うん、そのスパイダーマンでああ
私一本見たことなくて、ノーウェイホームの時で、武石に全部の作品を垂れ流されて、うん、見ようってなって、スパイダーマンを見ないとご飯が食べれない1ヶ月過酷な企画ですねで、わーわーわーって見て、で、そのやっとその3作品の主演の顔を覚えて、やっとこそ望めるその映画だっていうのをなんかノーウェイホーム見て、なって、ああそういうことかみたいな、いや、ね、ノーウェイホームの場合さ、悪役も出てくるじゃん、当時の俳優のまま。もう俺リザードなんて忘れてたからさ、そうね、博士、博士だったみたいな感じでね、そう私も、ああなんか見た人だみたいな、なんか見た人という認知っていう、いやね、ね、そうだから最近ちょっと多いじゃないですか。だからあのフラッシュ、あの予告公開したりとか、DC のあれもなんかあのマイケル・キートンのバットマンが出てくるで、予告、ティム・バートンが撮った頃のバットマンが出てきて、1980年代ぐらいの映画ですよね、70年代ぐらいの映画の、そうか、ね、だからマイケル・キートンもヨボヨボな状態で出てくるからさ、うん、多分知らない人が見たらなんでこんなおっさんかみたいなね、それ問題あって、やっぱその中で私、ガーディアンズ・オブ・ギャラクシーで、うん、なんか素晴らしいなって思って、ほうほう、私3から見たの、あでもクリスマスの、 あのホリデースペシャル、ね、うん、ディズニープラスのやつはなんか、うん、武石が横で見てるのをなんか 見てたんだけど、うん、あケビン・ベーコンね、はいはいみたいな、はい、でも それだけで挑んでいってもなんか面白かった。あいや、ガーディアンズ・オブ・ギャラクシーってなんか意外と続いてるけど、なんか割と完結してるじゃんか、作品で、うん、で、そんで、あ、これ話していいの？あ、お時間制の話はもう、まあ、いいでしょ？そう、なんか、その、うん、私が一番ガーディアンズ・オブ・ギャラクシーでいいなと思ったのが、その B 級オマージュなんですよ、うん、B 級映画のオマージュ、うん、で、たまたま私、そのバーバレラっていう映画を見てて、ほほほ、その SF のお色気映画なんだけど、うん、それとその映画に出てくるセットと、うん、ガーディアンズに出てくるあの有機体の惑星のセットが、そのスペース感、あのレトロスペース感がそのままで、これワブレラじゃんって思って、そう、なんかそこらすごいビジュアルで結構私結構来て面白いなって思って、昔のスペースファンタジーって感じがね。だからあれ、その熱いのはそのデザイン的に言うと、スター・ウォーズ系統じゃない、スター・ウォーズ・スター・トレック系統じゃない SF の見せ方みたいな、で構想されて結構もうなくなっちゃった、あのホドロフスキーがあのデューン、今ね、砂の惑星、デューン砂の惑星ってありますけど、デューンを作ろうとした時に同じようなビビッドでカラフルな宇宙船とかを作ろうとしたんだけれども、ちょっとお金が足りなくてできなかったっていうのをね、ジェームズ・ガンっていう、もう B 級から上がってきた人がやっちゃうっていうところの熱さ、そうなんか懐かしいよね、なんか、それこそスター・ウォーズっぽいみたいな、そう、なんか分かるな、スター・ウォーズみたいな、スター・ウォーズのなんか、いい感じみたいな、多分、いや本当に今考えるとガーディアンズっていうのは本当僕らの親世代が多分スター・ウォーズだったりとか、機動戦士ガンダムに出会った時、あるいはエヴァンゲリオンに出会った時の衝撃みたいなものを結構感じさせる作品だったの、でもそれはいいとこを結構受け継いでて、なおかつお話も面白いっていう、なんかすごい素晴らしいなって思った、素晴らしい作品でね、いやだからちょっと今後ね、ガーディアンズはこうね、あの監督が DC に行ったりとか、DC チームズガンもね、そのオタクで楽しめる同人誌的な文脈とは別で、なんかまたいろんな かつての映画作品のいいところを取り込んで盛り込んだ、なんか別枠のなんかいい形だなってすごい思ったの。いや、そう、そうですよね、間口が広い、そう、間口広い、でそしてそこから結構入り込めて、オタクになれる、オタクになる、そうなんです、そこ重要ですよね、そう、そこからオタクになれる、いや、でもだからなんか引っかかりが多いってすごい大事なポイントで、だからあれ本当にそのガーディアンズはデザインもそうだし、キャラクターもそうだし、あれやっぱ音楽、音楽もね、もう素晴らしい音楽だし、あと、ガジェットがたまらないじゃないですか、ちょっと古めの、カセットテープから、今回出てくる、昔マイクロソフトかなんかが作ってた、マイクロソフトが作ろうとしてた iPod みたいな、あ、言ってみればそれはそうなんだ、
日本に置き換えれば、うん、あのタイミングでそのプレステでも任天堂でもなくセガサターンが出てくるようなっていう感じのなんか趣味の良さそこっていうセンス、うん、そうなんかあれ音楽の使い方っていうかさやっぱ演出としてなんか音楽がかかっているとか、うん、音楽をイヤホンで聴きながら戦うとかなんかそういう使い方やっぱ素敵だよ ね, いいよねただ流れてるだけじゃないけど、うん、いけてるいやだから結構最近なんか逆にガーディアンズの影響なんかわかんないけどでもいろんな映画なんていうんでしょ う、こう80年代の曲をもろ出しますみたいな多い、多いねだってスパイダーマンそれこそノーウェイホームの、うん、私トーキングヘッズだーでそう、ね、ここで盛り上がった人なんで確かにセンスがいいというか、うん、なんか今までのニューヨーク音楽で、うん、あそっかニューヨークをトーキングヘッズで出しちゃうかっていうそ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 いや、うん、そうそうそうさ、トーキングヘッズで言えば、あの二人当然アメリカンユートピアはご覧になりました。うん、あのでデビッドバーン、トーキングヘッズのボーカルだったデビッドバーンさんが、まあれは何なんでしょうね、こう音楽公演というか音楽そうですね、パフォーマンスイベント、パフォーマンスイベントやってたんだけど、あれがまあ映画化されて、それがめちゃくちゃに良くて、あれはね素晴らしかったね。素晴らしくてすごく元気になる。元気になる。なんかポジティブなんですよね。なんかあのうん、意外と歌詞はなんか言ってること後ろ向きだったりなんか、うん、なんか疲れたぜみたいなこと言ってるのに、うん、なんか生き生きしてるからデビッドバーンがすごい生き生きしてて、うん、もうふっさふさなのよ若い、ね、しかも若い頃より曲が上手歌が上手くなってるそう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 、うん、いやそこも含めてねすごい面白くてさすがなんかねアメリカに言うとデビットバン来てほしいなデビットバンどうやったら来るんですかね自転車で来たりして日本にもチャリンコいいよなヘルメットしていやそうそうそうなんかやっぱりあの空間の楽しさというか、ね、あの後僕アメリカンユートピアが公開されるタイミングでストップメイキングセンスも初めてああそうだったデビトーキングヘッズのもともと楽曲は聴いてたのいや僕も全然もともと楽曲を知らなくて知らないって言ってるんだ知らなくてすごいなトーキングヘッズ の映画が始まるって、まあ、スパイク・リーさんが監督でっていうところで、あ、そうなんだこう各所でいろいろ聞かれてきた時にあーみたいな感じで、うん、まああのそれであそうなんだとまずトーキングヘッズを見た方がいいって言われてトーキングヘッズが Amazon にあったから見て Amazon が U-NEXT かなんかにあったから見てその後に U-NEXT はあったらしくでアメリカン・ユートピアって激ハマりです、うんいやストップメイキングセンスもすごいすごいあの、うん、あれやってみたいよねあの一人始まりから超かっこいいね一人ずつ登場するのやってみたい、うんうん、ねと思ってそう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 なんだ意外私やっぱ音楽から入ってるから、うん、あのデビッド・バーンっていう認識、うん、あやっぱそうねやっぱ YMO とか好きだからやっぱり入ってくるわけよ文脈的にねそうねパストエンペラーやってるしね確かに確かにあの時代のニューウェーブっていう認識だから、うん、ニューウェーブの音楽が好きだからアメリカユートピアのメインちゃんの認識はデビッド・バーンの公演の映画であり、うん、山口くんの認識はスパイク・リーの新作だったそうそうなんですねそうなんだね、うんうん、でもなんかこう角度の違うところから一個の映画同じ劇場にやっぱ入ってるっていうのがやっぱ本当は射程が広いはずなんだよね映画、うんうん、いやそうですよだからねそういうねこう映画ってやっぱしゃもっと射程を広げていきたいし、うんやっぱりなんていうのこうねどうしてこう今だとこうアニメのね続編映画みたいなものに結構人が入っちゃうっていう、うん、もうそれ自体はすごい映画館もね盛り上がってるしいいことなんだけど、うん、どうしてもねこうなかなかね新規がねちょっとまあそれに向けて勉強するってきっかけになることもあるんだけど長すぎる、ね、作品でも続編がすごい流行ったりするからそこのね部分も含めてなんかもっとね間口を広げながらねやれるとそうですねいやすごい面白いななんてね思いながら。何の話だっけいやこれはもうねエンタメ原体験から、というコンテンツから自身がハマるコンテンツの傾向と文脈というところを、網羅した、形になっておりますので、まあね、今日は、ここら辺でね、まあ、時間的にもちょうどいいかなと思いますので、ちゃんと後で議事録しっかりまとめておきますやろうということで、まだまだね、3つ4つほどアジェンダございますので、ここしっかりと。というふうに思います。ということで、毎週こんな感じ、ね、こんな雑談ベース
だけど真面目に会議をするという、ベースで、各種ポッドキャストや Spotify、YouTube にて配信してまいります。興味のある方はフォローをお願いいたします。またメールも募集しておりますので、ぜひ映画祭を、一緒に作りたいです。映画祭でこんな企画をやってほしい。この映画は面白かったです。なんてね、あるいは、僕の考えた〇〇はこれですみたいなのも、ね、うん、含めて何でも結構ですので感想メールをお待ちしております。聞きたいです。宛先はですね、Spotify と、このポッドキャストの、トップページに、ね、載っておりますので皆さんよろしくお願いいたします。また SNS でも、発信予定ですので、その際ぜひ、チェックいただきまして、フォローリツイートお願いいたします。ということで、今日の会議はここまでになります。はい、皆さんありがとうございます。はい、お疲れ様でした。さようなら。